ですね、本を読みながらちょっと映像と重ね合わせて説明していきたいと思います。まずは、こちらの映像をご覧ください。はい、基本的にですね、ラテンとスタンダードっていうふうに分けているんですけども、今のがスタンダードの中の単語です。単はそうですね、よりスタンダードの中でもこう平坦にデコボコさせないようにスーッと動いていくっていうのを見せる。ちょっとラテンに近いんだけど、でもこういうのがない。なのですごく静かなお料理かもしれないですね。では、関係ない話しちゃった。次にちょっと映像をゆっくりにしてご覧いただけますので、それをちょっと見てください。ちょっと肩が凝っちゃいましたね。いやー、もうクーラー入れてますよ。暑くなってきちゃう。はい、説明します。ウォークにはリンク、プログレッシブリンクをやって、クローズドプロムナードからのバックオルテ、回転量がなしということで、そこまでですね。初心者の人はこちらを習うかと思うんですけども、初心者と上級者同じこともしますので、足型で初級中級というふうには考え方を分けないようにしてください。では今日はこの辺で、またね。